言っとくけど手加減しねえからな。もう気安く触らないでよ。こんなことで怪獣される僕じゃないさ。ガキ。俺っちと勝負する。言っとくけど手加減しねえからな。スケジュールを詰め込んだからドクター、お疲れさんだ。今日はこんだけ頑張ったんだし、明日の仕事は休みにしようぜ。食堂のメニューにトウモロコシご飯がある。これチョイスしたやつ、いいセンスしてるじゃん。俺っちと勝負するけど手加減しねえから。どうしたお姉さん、俺っちに興味があるの？おやすみ。規則正しい生活なんて言うけど、明日の仕事は面白すぎる。遅くまで働いてるとバカになっちまうだろ。晩飯付き合ってるから奢ってくれよ。おやすみ。規則正しい生活なんて縁遠い。明日の仕事は面白そうだし、早起きしてみるか。ドラマで小学生の役か。素直に教えてくれるか分かんないけど、ロン毛に演技見てもらおうかな。寝る前のホットミルクって美味しいよね。これを飲んだら寝よっか。おやすみなさい。おやすみ。規則正しい生活なんて縁遠いけど、明日の仕事は面白そうだし、早起きしてみるか。